週以降の練習日決めよっか。それはいいけどラン、また全然スケジュール更新してないじゃん。せっかくモカ先生が更新の仕方教えてあげたのにな。ああ、それは理由があって。どうしたの？スマホ壊れちゃったとか？ううん、実は今度華道の作品展に出ることになって。あ、来週から作品作りに集中したくて、しばらくバンドを休ませてほしいんだ。作品展か、ラン、すごいな。もちろん私は応援するぞ。うん、私も応援するよ。ランちゃんの作品、私たちも見に行きたいな。ラン、それを直接言うために更新しなかったの？まあ、そうかな。メッセージとかで説明すると逆にめんどくさいし、大事なことだから直接の方がいいかなと思って。もう、なんてばどこまで成長しちゃうの？うるさいな。とりあえず悪いけど、しばらく練習には出られないからよろしく。また連絡するから。ああ、ラン、頑張れよ。うん、頑張れラン。よし、そろそろ終わりの時間だね。今日はここまでにしようか。ああ、お疲れ。おつー。ランちゃん、どうしてるかな。きっと難しい顔して作品のイメージを考えてるんじゃない？むーって。想像つくな、それ。私はあの時ランの背中を追いかけようって決めた。追いつかなかったとしても、せめてランの背中を見失わないように。でも、うん、みんなお疲れ。お、ラン、どうしたの？スタジオ終わりの時間かなと思って顔出しに来た。ランってば、寂しくなっちゃった？うるさいな。ラン、来てくれて嬉しいよ。ランちゃん、せっかくだし今日ファミレスでご飯でも食べていかない？ランちゃんの華道のお話も聞きたいし。うん、いいよ。私もみんなの話聞きたいし。うちらはいつも通りよ。それじゃあ行こっか。へえ、それじゃあ今回の作品展は若い人たちだけが参加できるやつなんだな。うん、確か10代と20代前半の人たちだけだったかな。作品展って賞とかあるの？今回のはないよ。自分の作った作品を展示して見てもらうだけ。なんだか今から楽しみになっちゃった。早くランちゃんの作品見に行きたいな。うん、モカも楽しみでしょ？そりゃあそうよ。けどお花のことってさすがのモカちゃんも専門外だからな。ちゃんとわかるかな。確かに華道ってランがいるからある程度身近な存在だけど、鑑賞方法とかはわからないよな。好きに見てもらえばいいよ。どんな目線で見ても何か感じてもらえるようなものを作りたいって思ってるから。おー、ラン、かっこいい。今の華道家って感じだった。どんな目線で見ても、それってランを見失わないように必死になってる私が見ても大丈夫なのかな。からかわないでよ。からかってないよ。本当にすごいなって思ったの。私、ランが華道に向き合ってくれればくれるほど嬉しいよ。ああ、私もだよ。ランが頑張ってると
私たちもバンド連頑張らなきゃって思える。私がいないからってサボらないでよ。サボるわけないだろ。今の私にランの作品見られるかな。見たらランを見失っちゃいそうな気がする。華道を頑張るランを見ちゃったら、いやー楽しみですな、ランちゃん先生の作品。